天水の桜姫11はジジイ商店、桜の苦渋の決断に涙が止まらないみんなの反応集。ではどうぞ。もともとは水害への一柱とされた豊花が羽衣の力で頂きの世に逃げた際、その豊花を追って権限した悪神、それが大水地。暗いよ理由は水神。具体的には氾濫した大河を擬神化したものだとも聞きますね。今のところ羽衣の便利アイテム度合いが凄すぎて、何かあったとしても目立たないという。図星疲れて切れるのはさすがに草。思い詰めた後もスフィアの G 提供。サクナジャガお主は刀身が折れておるではないか。金太なら、オラが作ったちゃんとした農具の方がマシだ。出たまじじい、そこまでまっすぐ言われてしまうと、残っておる部位にも少々傷がつきますな。竜の原型はワニとヘビ、曲がりくねった河川のイメージと、水辺に住むワニとヘビが合わさったことで生まれたのは偶然とは思えんな。まさかだけど、気に入らないのは図星疲れて煽られまくってたっていう理由とかじゃないよな。玉を潰せとな。金太の出番だ。玉じじい、自分を犠牲にするつもりか。姿だけは残るが、魂や意志は、みんなの技術が上がってる。心は姫、桜姫に容赦がない。桜、今のところお主はこの集団の数少ないまとも枠じゃ。わしが全部まとめてツッコミをするなど死んでもごめんじゃ。玉じじい、心配なされるのはそこではないような気がしますが。アグレッサーロボにすらかなわないようでは、大水地を倒そうなど夢のまた夢。羽衣もボロッチくなったの。長きにわたる戦いを感じる。その心はのからくり兵を量産すればどうにかなるだろ。大水地は待ってくれない。もうレベルマックス？というかロボでよくね。ブーツは防具の補修で精一杯。火山噴火や気増殖で時間もない。心はサクナさん、思い切って時代に任せるというのはいかがでしょうか。工場の神と発明の神が合わされば、無敵でしょう。サクナ、いや、いろいろと怖いから気持ちだけ受け取っておくかの。現実とは別世界に住みすぎてる影響で神になりかけてるってことかね。補修した羽衣ではサクナ姫の実力を発揮する前に敗れてしまう。心はそれは、このコンプリートガイドというものに掲載されておりました。サクナ、なんと、そんな便利なものがあって、それはいかがなものか。サクナが強くなりすぎて羽衣の方が耐えられなくなってるの。アムロが強くなりすぎてガンダムがついてこれなくなってるのと同じ。心は姫、仮面ライダーが使うみたいな獲物を提供。アグレッサーロボを真っ二つにする新たな獲物の威力。ニューブーツワの正体は歯車装備の G だった。羽衣を直すっていうのはゲームでもなかったな。サクナ G、 その状態で歯車をつけられると面白さしか込み上がってこんぞ。玉じじい、それは玉じじい、それは100も承知しておりますこ。原作ゲームでも玉じじいには泣かされたんだよな。この言い方だとサクナに関係なく特攻するつもりだったな。じじい、最年長としてサクナたちの支えになってたんやなと。一昔前の東映特撮めいた山火事描写。島は壊滅寸前。もう、猶予はない。サクナ姫、団長の思いで決断。このシーンは切なかった。アニメでさらに解像度上がったな。一応確認なんですけど、玉じじいをブーツワとして使用すると確定で死亡するんですか。作品によってはとどめの一撃を与えた後普通に生きてるとかもありそうなので。サクナ姫、こうして見るとガンダムやライダーやプリキュアやその他ジャンプ漫画と同じ内省的なバトルジャンルな要素も強かったんやなと。寝起きの一杯を決めたサクナ姫。夏アニメがどんどん最終回を迎えていく。サクナ姫も来週最終回だし早いな。最後の願い、聞き入れてやってほしい。さっきの心はカスタムではダメなんですかね。今回は原作ゲームからの肉付けが増えてるな。金太、お前こんなにいいやつになったんだな。何も間違ってないのに表現がじわじわくる不思議。自我が消える前の G に暇を与えることに。ミルテ姉さん、ジャパニーズグリーンティーを上手に入れられるようになった。縁側で玉じじいとのんびり。何事もなければこんなに平和なのにな。二人の親にだな桜姫は。
他に手はないと悟り玉じじいの説得を受け入れたさくな玉じじいと抱き合い泣きながら別れを惜しむ。戦いの神が米作りという生み出すことに挑戦するの。ある意味で大きな意識変革やなと。タケリディエット、このような場面では踊るのが良いのだったな。豊花別にミュージカルをするわけではございませんので、田植え歌を聴き、ジジイはサクナ姫が立派な北条神になったと確信。歌を知らなくて歌えてなさそうな心はにじわじわくる。見守ってきた玉ジジイのナレーションと BGM に田植え歌最高すぎる。ジジイの剣姿は神話時代だな。緑っぽいのは青銅剣だからかな。少しでも思い出を作ろうってサクナの思いがな。最後の晩餐で田植えもんがファンブル。カッパが備蓄していた甘頬を一人で食っちまったとな。玉じじいと過ごす最後の一年。サクナ以外はみんな事実を知っているのが切ない。ダウェモン、じじいに何か頼まれて泥をかぶったのか。小屋の中には誰もいませんよ。おひいさまが寝てる間に、じいが。じじい、変わり果ててしまって、完成している、だと。歯がグラディウスになったくわ。玉じじい、見事な覚悟ベロ出してまったりしてるじじい可愛かった。まああの感じだと一生は進まなかっただろうからな。金太だって辛かったんだよ。お主、直接脳内に、先週に続き、詩が書かれてるな。サクナ姫が幼女だった頃から面倒を見てくれたじじい。ちょっと待って、玉じじいマジで犠牲になっちゃったの？エンディングのじいの姿が、最終回、マジ神回の予感しかしねえ。エンディングの玉じいがまた泣かせに来る。なんだこれ、じいやの説得に泣けてくる。一緒に過ごした時間が無駄にならなくてよかった。話が綺麗にまとまっていて、ここまで安心できる作品はそうそうない。サクナ姫との思い出作りと別れ、この行き場のない感情の終着点が悲しい。田んぼに残った玉じじいの足跡は消えても、植えた稲はやがて米を実らせ次の年へも続いていくのだ。原作知ってても今週のサクナ姫は泣きました。声優さんの演技すごいや。最終回前にこれは泣ける。前回田植えもんが心輪に頼んだことって何だったんだろうね。てっきり今回から最終決戦に突入すると思ってたけど、これは丸一は使わざるを得ないわな。これで違う意味でも負けられない戦いに、次回予告がタイトル回収。これは最高の回になりそう。サブタイトル天水のサクナ姫、来週が最終回かな。祭りイベントも見えたし、いよいよ大水木戦だ。玉じじいは、大水木を倒すには羽衣だけでは足りない。俺た星魂剣の半身たる自分を溶かし打ち直すしかないというが、サクナは拒否する。この島と皆を守るためと諭されるが、何かと理由をつけて先延ばしにする。皆はジジイに頼まれサクナに黙って打ち直す。ゲームでは欠けた半身が見つかってたまジジイのまま星魂の農具ができたのに、ここでオリジナル玉じじい不完全体のまま打ち直し展開、だと？これじゃ、玉じじいの魂復活できなくね。なんで天水のサクナ姫一に割り値して目から汗が止まらん。ダメなんよこういう忠義の話って昔から弱いんよ。石丸の最後は過去へのけじめと憎悪を超えること、玉じじいの最後は成長した人間を見届けたものの通過儀礼ってのがそれぞれの印象。今回も駆け足気味ではあったけど、サクナ姫の父と母の田植えシーンを見た後で重ねるようにぐうたらだったサクナ姫が玉じじいに植え方を教えるというのがエモかった。次回最終回か、なんとも辛い展開だけど、最後の農業のシーンで両親を映すのがまた、そしてできたくわ、最終決戦はすぐそこに。羽衣が損傷するって展開は兄折だけど、どういう展開決着を見せるのかな。これまで精霊か何かだと思っていた玉じじいの意外な正体に驚くとともに、ここでその存在が鍵になるという脚本の妙に感心しました。覚悟を決めた玉じじいとの別れを惜しむような何気ない日常と、田植え歌からのサクナ姫たちの涙に似ている、こちらも涙腺結界です。今回は以上になります。
このチャンネルでは話題になったアニメや漫画についてのみんなの反応を紹介しています。動画制作のモチベーションになりますので、動画が面白かったと思う人は高評価、チャンネル登録、コメントをお願いします。それでは最後までご視聴いただきありがとうございました。